有機テレビ、雪飛ぶ、ビクトリー、アッサウルト、イカ役。このソフト有料ですよね。くまのプーさん、こんばんは。つくよみきらさん、僕入って泣き。入ったこんにちは。まんまんさん、キーちゃんぬんさん、プーさん、キラさん、ゆうきさん、つくよみきらさん、入った。かわいくないこれ。これかわいいよね。かわいいよね。どういう感じ今見えないのくまのプーさん、やだー、わらわら。顔動いてなくね。なしおいしいさん、ブアーチャルめっちゃかわいい。かわいいよね、これね。マナソンさん、これは個性的な。わら、くまのプーさん、多分ね、ルークさん入ってんだよな。あ、ちなみにね、ルークさんとイチゴさんもいる。まだね、うちに泊まってる。あ、マナソンさんもヤッホー。あ、かわいい。有機テレビ、雪飛ぶ、ビクトリー、アッサウルト、イカ役。このソフトって有料ですよね。んあ、有料よ、有料よ。1500円ぐらいかな。ちょっと物はさらんで、マジで。何その机の上で動くとカメラがトラッキングするから、ものすごい動く。マジあ、そうか。あの人、配信のコメント。ソロマーマドシュサルトソルトさん、なんだこの虫。え、可愛くない？可愛いやん。安倍さんが下見たときにコメント読んでるんだよ。そう、下向いてるときはコメント読んでる。ありがとうございます。クズ、マナソンさん、ナメクジ？わかんない。何の生物かよくわかんないけど。ソロマーマドシュサルトソルトさん、下向いてるとき目が4つあるように見える。ほんとや。ほんとや。かわいいな。ちゃんとさ、目の動きもね、追ってくれるんだよ、多分。どこを見てるとかもわかる。クズ、マナソンさん。あ、見てなかった。かわいい。口かわいいよね。やば。何も考えないでやったわ。あ、待って。頭悪いプレイしてるよ。ちょっと待って。ねえ。非常に気に入ったね、これ。こんな手軽にできると思わなかった。やろうと思って3分ぐらいできる。なんかフリーのキャラクターだからさ、なんかあるやつ適当に選んだだけだし。ね、カスタムやりたくない？これでやる？そのままカスタムやんね。キャラがなんか渋滞してんだよな、いろいろと。いろいろと渋滞してる。
いななんかし。そういえばピザ頼んだから、一瞬止まるかも、途中で。動いてる？えっ！悪いな。マジで動かなくなっちゃった？悪い。わお。つまんないから消そう。顔でよくね？一瞬消そう。変わんないの？変わんなくね？変わんないの？あ！クズ、マナソンさん、ナメクジ硬直。ハンバーガーにしてみた、ハンバーガー。クズ、マナソンさん、ナメクジ硬直しそうでしょ。これ面白くね？はみ出てんだけど。あ、かわいい。かわいくね？超かわいいじゃん。これでボイチェン使っていいんじゃね？ボイチェン入れるか？ボイチェン入れるわ、ボイチェン。これ、完全バーチャル VTuber じゃん。完全バーチャル VTuber。
VTuber にいたら完全バーチャル VTuber じゃん。これで、クズ、これマヤソンさん、詐欺声。これ絶対人気出る。これ絶対人気出るね。ワロタ。モロか。これ面白くない？うん。いや、可愛いな、やっぱ。なんて言っても声だよね。声が可愛いんだよな。あ、やばい。積んだ。ワンチャンありそう。この、違う声でいいな。こんぐらいクズ、マナソン爽やさん、か風かわいい。かわいいよね。どれが可愛いんだろう。チーユさん、いきなり膠着するのマジ面白いんだよな。わらわら。アシュランさん、なんでそんなに怖いの？これ面白くない。なんか今日、お遊び VTuber ですけど。ありなりたい。白天さん、こんばんは、わら。アシュランさん、完全にホラーやん。ナイトボットさん、まだクリエイターサポート登録してない方はアイテムショップ右下、イカ略。面白くないこれ。アシュランさん、肩寒そうなのでカーディガンかけてあげて。白天さん、声、わら。できないんですよね。可愛くないこれ。これめっちゃ可愛いでしょ。ね、人気になるよね、この声。ナイトボットさん、バンシーの公式ツイッターもフォローお願いします。ハットプス、イカ略。勝ちますよね。カットットキャロットさん、こんばんは。ナイトボットさん、ツイッターもフォローお願いします。URL 省略、イカ略。カットットキャロットさん、ついにブツベアデビューですか、わら。そうですね、ついデビューですね。あれだね、普通に。どうしよう。
なんだ、なんだ。やばい、こっちもダメね。やばい、固まった。あ、動いた。やっぱあれってか、超重いのかな。なんかさ、白いね。やばい、なんか。やばい。ダさん、声が気持ち悪い。本気出すか。私買い放題だからね。カッロットキャロットさん。わらわら。キャロットさん、これ可愛くね。カッロットキャロットさん。すごい髪の毛入れてる。ダさん。ねえ。可愛いよね。左によって小さくしてけろ。左寄って、いや、断固として小さくしない。こいつは。もうなんならもうこうだね。なんならこうだね。なんならこうだね。もうなんならもうこうだよね。ダさん、邪魔いは、わら。カッロットキャロットさん。真ん中、わら。ダさん。わらわら。さすがに邪魔すぎるので、カッロットキャロットさん。こんぐらいで勘弁してあげるけど。ダさん。顔だけ準決勝突破したお。準決勝突破なんのやつなんだっけ何の準決勝だっけタイマンのやつなんかタイマンの大会出るとか言ってなかったっけこの前。ちょっと。おっダさん。ペコランさん。何来た。ラックスか。自分も、死ぬかな自分も今日いちごさんにキャリーしてもらって突破したわ。ダさん。ポイントは未だに240台。伸ばすのきついよね、そこら辺から。さっきいちごさんと自分が PS を使っていちごさんに自分の PC 貸してやったわ。で、ルーさんにも貸した PC。で、みんな3試合ずつぐらいで予選突破したわ。前島さんと瀬岡さん2試合で40。なんやけどマッチングしない。マッチングね。マッチングの問題か。ダさん、言うて生き残れるで。言うてね、本気出せば生き残れるよな。でも最初のポイントぐらいはさ、割と余裕で残れるよね。そういえばピザ来たらやめるので、この配信。ピザ来たら終わります。やばい、すごいね、パソコンがくつくわ。VTuber やりながらは無理なのかもしれない。やっぱラグか。それなりのパソコンじゃないと拾えてない。全然いないね、敵ね。とりあえずいちごと早く配信しろや。いちごさんね、隣でなんか見てるわ。隣で動画見てる。メルクさん、アロエ。
これ回復しないから適当にやったらめんどくさいんだ。ダさん、まだアロエタク？ここがね。でじめーん。でじめーん。そう、うちでね、3人予選突破しましたよ、今日。ペコランさん、段階。サムネの子出ないんですか？サムネの子出ますよ。出してほしいですか？あれどこだ？あれどこだっけ？あれいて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 。出ますね。グッダさん、そよかさんと林は？そよかさんと林は帰りました。グッダさん、グソなめくじ。モードの擬人化。なんか、かわいい。前歯の擬人化って言った？前歯。塩だけしよう。負けか。塩負けしよう。塩さ、本当にナメクジ巻いたことある？あれ結構ね、黒いからやめた方がいい。虫歯になってますよ。虫歯って嘘やん。なんすかね、ストーカーなんか面白いね、最近のその。さっきのボールさんは？とりあえず声がおかしい。声可愛くない？可愛くないですか？ニュートラルに戻すわ。可愛くないって言われちゃった。グッダさん、ノー。この頃この頃ファイアリーの女の子って曲知ってる？グッダさん、お尻の小さな女の子。そういうことをそういう歌ね。あちょっとずつ減ってる、体力が。やばい。あいつチャグ持ってない？チャグじゃねえあれ。
ちゃべや。抜かれたら運命。ペコランさん、セーラームーン。聞いたことないのでその曲知りません。ああ、セーラームーンね、見たことないけど知ってる。なんか知ってるな。なんで知ってんだろう。まあ多分明日あたりから通常の感じに戻ると思うんで、よろしくお願いします。くださん、俺も同じ。そう、なんで知ってんだろうね。なんで知ってんのかわかんないけど知ってるわ。しんどりやないかーい。誰やねーん。誰だこうしたやつ。あっちのやつか。ありそうだな。夜中はマッチングする人ほとんど同じだから。おおアリーナ。アリーナやりたいんだよね。ちょっと、ピザそろそろ来るんだよな。なんか最近適当にやりすぎて下手になってそう、普通に下手になってそう。面白すぎる。わら。くださん。やるわら。アリーナやる。アリーナやるよ。今233だから、マッチングすんじゃね普通に。ゴースティングすっか。ゴースティングはダメよ。激おこよ。ナイトボットさん。まだクリエイターサポート登録してない方はアイテムショップ右下、イカ略。くださん。ポイント買ったぞー。これか。あれだね。くださん。キモ。わら。ペコランさん。なんだこのおっさん。どうですかどうですかよくないね、楽しいやつ見つけた。下見てみて。そっちで見てみて、音あるね。ペコランさん、地声ですか？地声です。声がありしました。年なんでね。そういう年ですね。ナイトボットさん、バンシーの公式ツイッターもフォローお願いします。ハットプス、イカラク、バンシー、イチゴさん、これはひどい。これはひどい。ガントレットは完全に終わったのか。くださん、キッズ狙わなければ7位まではいける。キッズ切る切るね。7位か。アレーナのスコア。カットットキャロットさん、なんかキャラが変わってるじゃないですか。わら、ペコランさん、この歯は絶対ヤニ中。ヤニ中か。ヤニ中ですね。ここまで黒くはない。ナイトボットさん、ツイッターもフォローお願いします。URL 省略、イカ略。5位に入ったら、5ポイントで。まずマイナス2ポイントされるから2ポイントは絶対に取んなきゃいけないみたいな感じかな。はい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 。くださん、実質になるカラオケだしね。くださん、俺スカージスキンだから見つけたら撃つなよダブル、いやつ。スカージ、黒いやつか。目をつけたね。
もちろんですけどね。気合い入れてるやつかペコランさん、な。ならない書き込みですと。すごい。すごい、それ。こういう感じこういう感じこういう感じか。こっちの方が近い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 な。いや、これいいじゃん。このキャラクターとなんか、マッチしてる。あ、これでいいいや、楽しいな、セーフアバター。くったさん、撃ったらミニガンとロケランを撃ちますね。キャモン、ベイベー、ミニガンのケラン。これも可愛いな。これどっか行っちゃった。これめっちゃ美人なんだけど。ペコランさん、そのおじさんパンツの隙間からなんか見えそうなんですけど。マジこれくった違うさん、おじさん。とりあえずキャラ線が悪いこ。れでいくね。ネカマするわ。ネカマ。トロさん、ブじゃないですか。トロさん、ブじゃないですか。自分で死にそうなんだけど。違うな。これでよくね。普通に。これでいいじゃん。これでいこう。トロさん、猫いい。お、トロさんヤッホー。猫いいよね。マナソンさん、いいね。ペコランさん。ういくったさん、逆にやられる前に。やばいペコランさんだ。まあ当たった敵全員倒せばいいんだよ。後ろに怖い人いるんだけど。怖い。ダイレクトアタックしてくんだけど、後ろから。俺マッチングしてねえぞ。じゃあしないっすね。残念。ちょっと気合い入れるわ。ちょっと一試合気合い入れる。集中してやるわ。でもなんか、固まるんだよな。ちょっとやめていいか、VTuber。VTuber 一体していい？引退していいですか ?VTuber。いいよ。いいの？ペコランさん、好きあらば引退。好きあらば引退。すぐ引退するからね。くったさん、だってアロエッチのキャラ戦か。そうだよ、キャラ戦。くったさん、絶望的。それは嘘やん。それは嘘やん。ペコランさん、もっとマシなアセットあるでしょ。トロさん、いやー、これが一番マシよ。マシてか、これが一番最高。世界最速引退宣言。やだ、それだけやめて。やだ。やだ。後ろで何やってんだ。後ろでね、布団の奪い合いしてるわ。ペコランさん、ババンババンバンシー。ババンババンバンバン。ババンババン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 。
実況者やべ、気合い入れるんだった。やべ、気合い入ってね。わらわら。やっぱ主張強いのって大事。瞬間間違えて何になった。わら。え？何になった何になったペコランさん、普段どんな変換してるんですかね。バンシー、クレープさんじゃん。よ。おー、クレープさんとルクさんなんかめっちゃ無双してたね。一試合で。ビビったわ。充電しろ、ルークさん。してねえだろ、俺のやつ充電しろって。ほら。スライダーとアタックとショットガンあれば最低限 OK。うん、そうやね。いやでも、漁るよ。ゴリゴリに漁るよ。バンシー、クリップさん、ルークさんがいないから暇なんだ。ルークさんパソコン買ってこよう。自家薬。うちにパソコンもう一台置いて、ゲーミングハウスにしようぜ。いや、なんだったけどだいぶ変換をしてしまって何になった。ここら辺に、バイクっていうか、シェアハウス。実況者のさん、顔でかくないすか？顔、いや、こんぐらいでしょ、やっぱり顔って言えばね。顔って言えばこう。なんかいる、やばい。顔キモいって。いや、顔はキモくないよ。イケメンよ、イケメン。なんだあいつ。バンシー、クリップさん、ソロマッチングしないね。ソロナウ。回復してやがんな、あいつ。タクシー意外と強いんだよね、実は。クタさん、クリップさん一緒にやろう。間違えたわ。まだいるくね。今足音したよね。気のせいですか？気のせいか。なんか気のせいっぽくね。これは気のせいですね。このふざけた画面で真面目にプレイするっていう。クタさん、爆破したところにいたくね。バンシー、クリップさん、ソロやるんご。クタさん、足音。したよね、やっぱね。クタさん、ソロマッチングしたー。ナイス？ビークロしようぜ、ビークロ。ああ、ええ。我を忘れたいちごさんめっちゃ人気なんだが、いいな。
た、これ来た、ちょっと待って。打さん、いちごのモデレーター派洗脳済み。バンシー、いちごさん、草。ペコランさん、あ。マナソンさん、草。ナイトボットさん、まだクリエイターサポート登録してない方はアイテムショップ右下、イカ略、マナソンさん、落ちます。ジョニーチさん、ペコランさん、おやすみ。しんどるやないかーい。あ、マートさん、マーソンさん、お疲れ様です。申し訳ねえ。ピザがね、来てた。ピザが来たので終わります。ジョニーさん、ごめん。ピザ来たから、ピザ食べるんだ。多分ね、明日あたりからね、また通常的な、いつも通りの配信とかするから、よろしくお願いします。顔出しとかも割とするようになると思うし。じゃあ、お疲れ様です。ナイトボットさん、バンシーの公式ツイッターもフォローお願いします。ハットプス、イカ略、アロロロロロ A さん、お疲れ様でした。